何のために今まで、そして今からも生きているのか、わかったような気がします。いいんです、報われぬとも、願いは叶わぬとも、私だからです。今私は旅立ちます。一つの空に向かって始めるのです。この思いのためなら、どんなに苦しいことも、きっとやれるような、そんな気がします。そうです、歌いたくなくても、言葉に出したくなくても、きっと歌えるのです。心の中で誰かが歌ってるから、今私は旅立ちます。自分の心に向かって かけがえのないものは、おそらく